雷鳴ってるんだけど全然雨が降りません。雨降るかなと思ってこれ火つけた。で雨が降ったらさっと消えるでしょ。でもね、雨がね、なんかここだけこうパクッとこう雲が割れてね、福島の方行っちゃいました。手袋ですけどね、掴もうと思えば素手で掴めるんだけど、暑い。さつまいも買ってくれよかった。これでうまいんだよな、これやっと。